サウンドトラックといえばさ、結構やってるアーティストいるよね。サウンドトラックでやってるアーティストって。この話ってしたっけ、もう。どうだったかな。ホームボーイにおけるクラプトンとか、そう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 。あとラッシュか。ラッシュもそうだね。なんかそういう有名なんだったっけ？あ、ちょっとしたね。だってほら、小さな声のメロディーにおけるああ、やったビージか。ーズと CSNY そとっかそっかそっか。か、いちご白書のさ、これも CSNY も入ってるし、バッフィー・セント・メリーが入ってたりとかね。小さな恋のメロディーといえば、この間、2人が来日してたんですよ。マーク・レスターとトレイそうシー・そハうインそうドそうと。そうそうそう。で、結構長いこといて、ファンと交流で、サイン会じゃないけど、そういう一緒に写サ真イン会もやってましたね。食事会もあったみたいな。ああ、ちょっとね、行こうかなとも一瞬迷いました。私、そのニュースを見た次の日かなんかに友達が問い合わせたら、ほとんど全部完売。もう一番最初の段階からなんか、なぜかニュースキャッチしてたんあ、だよね。そう、ヤフーニュースにバンと出る。その一番、ほら、好きだから、小さなコメディとか検索してるから、あ、エ出ンてジくンるんがだ。こう教えてくれて、割と早いタイミングそれで。でね、なんかね、その食事会とかそういう、あれはもうあっという間に売り切ああ、だれ。ろうね。だって、メロディーがさ、トレシー・ハイドがクオリティ保ってるからね。ぶっ壊れてないもんね。でもね、一時ね、あの人は今みたいのに出てた頃は、やっぱやっぱぶっ壊れ結てた。婚して、ちょっと壊れてたんだけど、だいぶ太ったなと太っ思ったたけね。ど、その後、ソウルトソウル、ソングトゥソウルっていう番組で、私が大好きだったやつなんだけど、あれでやった時、ものすごい綺麗になってて、なんか自分でビジネスもやってて、すっごい綺麗になってて。マークレスターもなんか一時変になってたよね。空手とかやってたよね、確なんか。かほら、マイケル・ジャクソンのなんかあったよね。なんかあったんだけど、もう記憶が薄いから。でも、それは、あったってことは、なんか、何うっやっすら。たの？気になる。なんか、なんだったっ子け供な。が自分の子供だみたいな、何にしてたみたいな、なかったっちょっとだからさ、少し変な人になってた時代があったよね、マークレスター。整骨院みたいになっああ、いや、て。整骨院と、まあ、空手もやってたしね。そう、でもすごい、大人気で、そうだよね。そりゃそうですよマイね。フェイバリット映画だからね。そういう人多い、この年代。ちょっと今ね、私調べてるんです。マイケルが1996年に母子、僕に精子の提供を望んだと。で、承諾したと。っていマーう。ク、君ならいいよって。違うね。エリック、君ならいいでよっもさ、て。マイケル・ジャクソンなら言いそうだよね。まあ、言いそうだマーク・ね。レスターだったらさ、小さな恋のメロディーのね、あでれも可愛いね、わ、どうのこうの。あの映画って日本以外ではそんなにヒットしなかったんですよ。あの映画はビージーズのあの曲もそうだけど、ただ単にビージーズのアルバムに入ってる曲で、When I was small あれなんですよ。and Christmas 日本 trees がやっ were ぱり圧倒的、ダントツ。でね、2人が通ってた学校がロンドンに今ホテルとして、あ、そうなの。やってるの。へえ。で、そのレストランのね、名前がメロディーなの。でも、ハマースミスってとこに、ジンジャーベイカー見に行ったの、ハマースミス、あそあのこにそば。ね、あるの。写真見たけど、まあ、あのまんま。じゃない、体育館もあるのかな、踊ったりしそた。れはね、だからわかんない、そああ、のそっ辺か。は。でも、外観はそのままだった。マークレスターがコントラバス弾いて。いろいろね、私ね、回ったのね、ゆかりの地。あ、ゆかりの地のなんか、も YouTube なんかう、あっあったような気た？がする。私もね、ずいぶん前だから、まだそんなに、いっぱい出てなかったけど、メロディーが、金魚をこう放す水槽、あれの水槽がまだあるんでがしあたっるんだけ？けど、もうゴミ捨て場みたいになってて。だけど、結構その、ロケ地。いくつかあって、でもその時点でいくら調べても分かんなかったのがラストシーンのトロッコに乗って、あそこがどこかが全然その時は分からなかった。最後流れるね。あれ、マークレスターじゃないんだよね、え？あれマークレスターよ。あ、いやいや、だから、なんか、要するに、
じゃないから代わりの人が、あれか、そうか、うん、スタントっていう、はい、別なスタッフ、そうなの、そう確か、あのシーンの時にね、マクレスさんも忙しくてっていうことを読んだような気がするけど、あの人はね、子役でずっと、ね、そうそうそう、人気あったから、ね、でもう一人のが人気あったんだよね、あれはジャックワイルド、ジャックワイルド、うん、あれはね、でもね、見た時はちっちゃいからなんかマークレスタが可愛いで、もっと大人になるとジャックワイルドの方が好きになる、全然、うん、トム・ソーヤの冒険とかね、やってる、そうそうそう、テレビドラマでやったけど、それも好きだったな、かっこいいんだよね、役柄もなんかね、かっこいいのよ、うん、ちょっと屈折しててね、死んじゃったけどね、あ、そうだ、そうそう、あの人死んじゃった、でもね、とにかく何十年経ってもやっぱり根強い人気あるなと思って、なんかマーク・レスターがさ、メルディのお家行ってさ、うん、はなんか、うん、お父さんがいてこうやってハムかなんかチャカチャカこうやって食ってるってシーンがね、あああったね、うん、なんかそれインパクト強かった、うん、あ、なんだかあんな時間にハム食うんだってイギリスの習慣が分かんないからさ、朝から肉みたいな、そうそうそう、私あそこでなんかどっちマークレスタの映画、牛乳瓶、牛乳を、うん、まあ、紅茶かなんか飲むんで牛乳瓶を出してこう開けるシーンがあって、あったな、その牛乳瓶がこれだよ、イギリスの牛乳瓶だとか思って、何度見たか分かんないぐらい見た、うん、見たね、持ってたのちょっと人にあげちゃったけど、今あれなんだな、 U-NEXT に入ってるから、うん、U-NEXT、でもよく NHK とかでもやるでしょ、やりますね、定期的にねそうね、いつ見てもいいよね、あれはいいね、うん、そういう、なんだろう、ちょっとこじつけだけど、うん、こうサントラでの映画で俺が好きな映画があって、それ俺は、今まで見た映画の中で3本の指に入るんだけど、ランブルフィッシュって映画でさ、うんうん、フランシス・フォード・コッポラが監督になってね、うん、で主役がマット・ディロンとダイアン・レインだったかな、うーん、あの要するに何だろう、現代版明日を何とか何とかボギーと違う何とか何とかストーリーズ、チャレレレレレレって言ってって、何だっけあれあー、おいしそう、それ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 っぽいさ、映画なんで分かっちゃった、今アメリカだったねすごいね、テレレレレレレッテッテレレレレレ、なんかちょっと音が一個ぐらい抜けてるような抜けてないような、まあいいですけど人のこと言えねえっつうの、はい、どうぞ、でね、その不良の物語なんだけどさ、それね、うん、でね、そのね、マット・ディロンの兄貴役でさ、ミッキー・ロークが出てくるんだよ、うんうん、で、その縄張りを仕切ってた伝説の人だって、ハーレーかなんか乗ってさ、モーターサイクルボーイって呼ばれてて、で街中のなんか壁にモーターサイクルボーイズレインとか、なんかここはモーターサイクルの王国みたいな、クラプトンイズゴッドみたいな感じで書かれてる、うん、もうそのミッキーロックがもう痺れちゃうのよ。お父さんがデニス・ホッパー。そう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 。ね、うん。あ、そうだよ。デニス・ホッパーといえばやっぱりイージーライダーだからね。だからそういうつながりで配役したのかなという気もするけれども。ミッキーロックはかっこよかったよね。もうね。猫パンチ以外は。ナインハーフの時の日じゃないよ。あのミッキーロックは。いや、私ミッキーロックってちょっと苦手なの。俺大好きだった。うーん、私はね、なんかなんだろうな、あんまりちょっと苦手でね。そのサントラをですね、あのポリスのドラマだったスチュワート・コーポランドがやってたんですよ、うん、なかなかね、いい音楽だったし、物語もね、結構すさんだ感じでね。スチュワート・コーポランドはプログラムやってたからね、カーブドヤという、うん、ソーニャ・クリスティーナ、ソーニャ・クリスティーナ、あの人は多彩でさ、アフリカンミュージックとかもやるんだけれど、その一方でさ、スタンリー・クラークと一頃一緒にやってたところがあって、うん、 あのドラムがすごいこと、すごいこと、俺結構好きなのは10本指に入るね、うん、そうそうそう、で、まあ、そういうサントラでね、そういういい映画があったなと思って、いっぱいあるよね、本当にあるある、うん、それは